難しい言葉とかフレーズを覚えた時って使いたくなりますよね。もちろん練習のために使ったり覚えたりするっていうのは全然いいと思います。でも、もしうまく見られたいとか賢そうに見られたいが目的になってるなら、その行動は完全に逆効果になってるかもしれません。これは実際に研究でも証明されてる話なんですけど、今日はその理由を話していきたいと思います。今日する話は日本語学習に限った話じゃなくて、自分の国の言葉で話す時にも気をつけた方がいいことなので、ぜひ最後まで聞いてみてください。まず考えてほしいんですけど、自分の国の言語で話す時に簡単に言えることをわざわざ難しく表現する人がいたとします。その人を見て、この人賢いなって思いますか？多分、なんか分かりにくいことを言う人だなってなると思います。でもなぜか外国語を話すときに、あえて難しい単語だったりとか、かっこいい表現を意図的に使って、逆に分かりづらくなって失敗する人結構いると思います。僕はこの経験、英語を話すときにめっちゃあったんですけど、実はこの自分を大きく見せてしまうっていう心理には面白い秘密があるんですね。コロンビア大学などの教授たちが6万4千件以上もの論文のタイトルを一つ一つ調べたっていう研究があるんですけど、それで面白い事実があって、まず誰もが知ってるような超有名ないわゆる一流大学の人はタイトルに簡単な言葉を使ってたんですけど、反対にですね、名前があんまり知られてない大学の人はタイトルに難しい言葉をたくさん使ってたんですよ。これは何でかっていうと、有名な大学の人は自分の大学の名前だけで、この人は頭がいいとか周りに認めてもらいます。でも、名前があんまり知られてない大学の人っていうのは、難しい言葉を使わないとバカにされるかもしれないとか、自分は賢いんだと証明しなきゃいけないっていうプレッシャーを強く感じてたんですね。この研究チームはさらに別の実験も行ったんですけど、ビジネスを専門的に学ぶ大学院生556人を2つのグループに分けてスタートアップのアイデアを発表するコンテストに参加してもらったんですね。で、片方のグループには、あなたの競争相手はすでに会社を作ってる起業家たちですって伝えて、もう片方には競争相手は大学生ですって伝えたんですね。その後発表に使う資料を2種類から選んでもらったんですけど、内容は全く同じなんだけど、一つは難しい専門用語だらけの資料、もう一つは簡単な言葉で書かれた資料ですね。で、その結果、起業家と戦うと思ったグループ、つまり自分たちは格下だって感じたグループの40.8%が難しい資料を選んだんですね。逆に大学生と戦うって思ったグループは29.2%だけだったんですよ。要するに、自分が下に見られそうな状況になると、人は難しい言葉を鎧みたいに使って自分を守ろうとするんですね。で、この心の動きっていうのは、実は外国語を話してる時の僕たちと全く同じなんですよ。で、自分の国の言葉なら大人として普通に話せるのに、外国語になると知ってる単語が少なくて子供のように聞こえちゃうっていうのが結構あると思います。で、その大人としてのプライドっていうのが傷つく恥ずかしさを隠そうとして無理に難しい言葉を使おうとしてしまうんですね。これを言語学では言語エゴって呼ぶんですけど、これは自分のプライドを守るために不自然でも難しい言葉にこだわってしまう心理のことです。本当に上手い人っていうのは難しい言葉を使わなくても自然に伝えれるから、難しい言葉で飾る必要がないんですね。でも外国語を学んでる僕たちはさっき言ったような心理からついそれをやってしまうんですよ。難しい言葉をたくさん知ってることイコールうまいって思い込んでしまってる人が多いんですけど、実はそんなことなくて、難しい言葉を使わなくても自然に分かりやすく話せることの方がよっぽど日本語が上手って言えると思います。僕も英語を話すときに難しい言葉を使ってしまうっ
ていう経験がたくさんあって、ちょうど英語のレベルが中級レベルぐらいになった時にカナダに行ってたんですけど、で最初にホステルで数泊してたんですけど、その時にカナダ人の人がいて結構話す機会があったんですよね。で正直その時は話す能力にそこまで自信はないけど、うまいと思われたいとか賢く見られたいっていう気持ちがすごい強い時期で、なんか日本人が作った英語ネイティブに褒められるおしゃれフレーズ集みたいなのを見て、これ使ったらかっこいいなと思って、わざわざそのフレーズとか言葉を覚えてそれを使ったりしてたんですね。でそしたらそのカナダ人の人に「え、そんな言葉知ってるの？僕も使ったことないよ、すごいね」みたいな感じで笑顔で言われたんですね。向こうは本当に褒めてくれてたと思うんですけど、でも僕はその時になんか違和感を感じて、ネイティブが使わない言葉を使ってるとか知ってるってよく考えたら、それって自然じゃないっていうことだよなと思って、これは僕が YouTube を見てた時にも似たようなことを思ったことがあって、その動画は日本語がペラペラな外国人の人にどうやってそんなに日本語が上手になったのかっていうのを聞くっていう動画を見てた時に、その外国人の人はもう話すテンポもめっちゃ自然で受け答えもしっかりしててめっちゃすごかったんですけど、なんか話の中でですね、日本人がほぼ使わない言葉とかイディオムっていうのが不自然なぐらい何個も出てきたんですよ。その対談してる日本人もなんか僕も知らない言葉をたくさん知ってるとか、僕もそんな言葉使ったことないですよみたいな感じで笑顔で褒めてたんですね。もちろんその動画はすごいいい動画だったんですけど、やっぱり違和感があって、その人その日本語をイマージョンで学んだって言ってたんですね。イマージョンっていうのは日本の映画とかドラマとかを見て、日本人が実際に使ってる言葉をたくさん聞いて覚えるっていう方法なんですけど、僕も今英語でそういう勉強をしてるんですね。だから、僕も勉強してるからわかるんですけど、本当にイマージョンで学んでたら日本人が何千回も使う言葉、自然な言葉が先に出てくるはずなんですね。あの不自然な言葉が何個もポンポンと出てきてしまうっていうのは、イマージョンで身についた言葉じゃないし、あのレベルまで日本語がペラペラなんだったら、自分の使ってる言葉っていうのが自然かどうかそうじゃないかっていうのは多分わかるはずなんですよ。それでも使うっていうことは、これは相手にすごいって思われるために意図的にやってたんじゃないかなって僕は思ったんですね。でこれって難しい言葉を使う目的が伝えることじゃなくて驚かせることになってしまってるんですね。僕大学生の時にバーで2年半ぐらい働いてて、本当にいろんな職業のいろんな年代の方と話してきたんですけど、やっぱりその中でこの人話が面白いなとかもっと話したいなとか頭がいいんだろうなって思うお客さんってやっぱり難しい言葉を使わなくて誰にでも分かりやすく話せる人だったんですね。逆に難しい言葉ばっかり使って周りが「何それ」ってなって周りを置いてけぼりにするお客さんもいたんですけど、そういう人の話っていうのは正直もう聞きたくないなって思ってしんどかった思い出が結構あるんですけど、この感覚を証明する面白い研究があって、プリンストン大学の心理学者が同じ内容の文章を2つ用意して、一つは簡単な言葉で書いたもの、もう一つはわざと難しい言葉に置き換えたものを用意したんですけど、それでどっちの人が頭がよく見えるかっていうのを比べて実験した結果、毎回簡単な方が勝ったんですね。難しい言葉を使った方は頭が悪そうとか能力が低そう、自分が何を言ってるのか分かってないんじゃないかとまで思われてしまったそうで、これなんでかというと、スッと頭に入ってくる文章を読んだ時に人はその気持ちよさっていうのをこの人が賢いからだって感じるそうです。反対に難しくて読むのに苦労した時にそのストレスの原因っていうのをこの人の説明が下手だからって考えてしまうそうで、
つまり難しく賢く話そうとしてるのに逆に頭が悪いって思われてしまうんですね。みんなの難しい言葉を使いたくなる気持ちっていうのもわかるし、実際に僕もやってたんですけど、でもデータはその行動っていうのが裏目に出るっていうのを証明しちゃってるんですね。だから不必要に難しい言葉を言うっていうのは自分の評価を下げてしまうんですよ。そもそも考えてほしいんですけど、皆さんって自分の国の言語で話すときに難しい言葉を普段たくさん使ってますか？多分ほとんど使ってないと思うんですね。だって簡単な言葉でも言いたいことってほとんど伝えれるし、僕はいつも、日本語を話す時には誰にでも分かりやすく話すことが一番大事って思って心がけてるんですけど、でも英語を話すってなった時に急に難しい言葉を使ってうまく見せようとしてたんですね。外国語を話す時にうまく見られたいとか賢く見られたいっていう気持ちはみんなが持ってる普通のものだと思うんですけど、でもその気持ちが強くなるあまりネイティブでも使ったことない難しい言葉をたくさん使って相手を驚かせて自分を賢く見せようってするのは正直本来のゴールとは全然違うし、むしろそれは逆効果になるんですね。みんなが目指すべきゴールっていうのは難しい言葉をたくさん使って日本人を驚かせるっていうことじゃなくて、日本人と普通に話せることだと思います。そのゴールに向かうんだったらまずは簡単な言葉を使いこなす方が絶対に近道だと思います。もちろんこの表現って日本人実際に使うのかなって気になった時とかにあえてその言葉を使ってみるっていうのはめちゃめちゃいい学習の方法だと思うんですけど、僕も英語のレッスンで先生に使ってみたり仲いい友達との会話で試してたりしたことは結構あったんですけど、難しい表現を意図的に使ってみるっていうのは全然悪いことじゃないと思ってます。でも問題は目的だと思ってて、身につけたいとか確かめたいっていうのと驚かせたいとかうまく見られたいっていうのは全然違いますよね。同じ言葉を使っててもその目的っていうのが違うだけで相手への伝わり方っていうのが変わってくるんですよ。自分の外国語のレベルがちょっと上がってきた時ほど目的っていうのがいつの間にかうまく見せたいとかにすり替わっていく傾向があると思ってて、僕自身もそうだったからみんなも気をつけてほしいです。難しい言葉を使うっていうのは結局は自己満足だと思ってて、相手への配慮がなくなってる状態だと思うんですね。難しい内容をいかに分かりやすく伝えられるか、その思いやりの姿勢っていうのがすごく僕は大事だと思ってます。だから話すときはちゃんと伝わることを考えてほしいんですね。日本人で海外に行って英語を話してる YouTuber とかをよく見てみたら、本当に簡単な文法しか使ってない人っていうのが結構たくさんいて、でもネイティブの人と普通にコミュニケーション取れてるし、何一つ本当に不自由がなさそうで、会話って正直難しい言葉を使わないといけない場面ってほぼないですよね。簡単に誰にでもわかる言葉がすぐにたくさん出てくる方が僕はずっと自然だし上手に見えると思います。でも誤解してほしくはないんですけど、難しい言葉を使わなくていいなら覚えなくていいってことってなるかもしれないけど、そんなことはないんですね。なぜかっていうと相手がずっと簡単に話してくるとは限らないから、知識はもちろん必要だと思うんですよ。勉強するときにたくさん聞いたり読んだりして難しい言葉をどんどん吸収して、でも話すときには今の自分が使える言葉で伝えることっていうのをまずは考えるっていうのが大事だと思います。もっと難しい言葉を使いこなしたいっていう人もいると思うんですけど、まずは簡単な言葉がすぐに口から出てくるようになってからそこから学習していけばいいと思います。じゃあ今日も聞いてくれてありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。じゃあまた次のエピソードでお会いしましょう。バイバイ。